どうもロシングルです。ブロークンピース続きをやっていきましょう。橋を渡ってね、ジョージの工房、そして教会方面へ向かう階段のところに着きまして、ジョージの工房見たんだけどね、腹ペコロボット2個の電源をオンにするっていうのがありましたね。レバーが必要でしたね。あとは、そうだね、とりあえずもう教会に行くしかないでしょう。この辺は情報はなさそうですね。よし行くか教会。敵出るんだろうな、初めて行くところは。おお、立派、すごい立派なもん。とりあえずこの辺うろうろ見てみますか。見れるものはあるのかい？ないのか。あ、椅子だ。人生は慌ただしい、でも時々立ち止まらないと何かを見逃してしまう。いいこと言うね、本当に。エリスは本当詩人。キノコだ。これは斧が必要だね。え？ここを壊してこっからそっちに向かう橋を作るのか。これはどこだろう。多分そうか。よし、いずれ橋を作るであろうことを期待して。セントエグジールで最高の場所の一つで、教会は崖の端に建てられた。ここの景観は地域の動植物観察の絶好のポイントとなっている。確かにいいね。あのボート乗って帰りたい。だがあの水柱が気になるね。怖すぎるよ。何に見張られてるかは知らないけど。お、ゴミ箱チェック。噛んだ。ほい。おっと、何、すっげえ怖い。なんだこれ。え、怖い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 あ、いけないじゃん。入るよ。敵出んなよ。でもどうせ出んだろ、分かってんだよ。あ、やっべ、敵の気配が。ついにたどり着いたわ。暗くなる前に急ごう。うわー、かっこいい。ヨーロッパ建築ってなんでこうときめくんだろうね。あ、これカメラ切り替え。役立つものがあるか調査開始。おう、ってことは敵はいなそうだね。教会を探索しましょう。うんうん。あ、セーブ。いやー、マジか。セーブ。ふっ。うわ。うわ。ひ。ぐ。うん。こんな野郎。うえ。おい。こんな野郎。うえ。こいつ。ひ。こんな戦い方。いや、当たる。うわ、いて、久々に食らったな。ほいほい、滅ぼした。あれ、まだ。ほいほい、おらおられおられ、ほいほいほい。ふう、ちょっとだけ削れた。痛かったな。セーブしよう。こーえ、やっぱ広いところはね、警戒しないといけないよね。これは読書は明日の指導者。この読者が今日楽しんだな、確か。こんな雨ざらしのところにね、本を置いちゃいけませんよ。ぐっちゃぐちゃ、ぐにゃぐにゃに。はぁはぁ、マジっすか。うわぁ、いて、それ食らうの分かってた。逃げれねえなーって分かってたよ。ほい、ほい、痛い。何するだー。ほい、おいえ、おいえ、ほい、滅ぼした。いってー、半分ぐらいになっちゃったよ、6割ぐらいに。椅子で寝ようかしら。戦闘相変わらず苦手だね。ここの、これはなんだ。精巧なデザインの時計。
I'm sure people can still use it. すご。But I have a watch. でかい。おしゃれ。オブジェに見えるね、ただの。よいしょ。この辺は、アジサイがマジ綺麗だね。すごいところ。ここはこんなもんか。とりあえずドアが2つあるから、探索してみましょう。入れちゃった。厳かな気持ちになるね。これはホコリとろうそくの匂いね。なら正しい道に来てるのは間違いなさそう。広っ。ちょっとすごい広さだよこれ。まあ一個一個、あらら、鍵が必要。え、はい、倉庫。なるほど。これは見れない。なんだこれ。They probably did it just before the attack on the village. Okay, have some courage, Elise. 人の、よし、セブ。やばい、体力が。はあ、なんでこんなに食らってんだろうね。お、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 棚の中に古びたコイン、持ち運ぶ容量がない。どうすりゃいいんだ。これ開く。開かない。うん。Transept。これは浴槽。いけた。コインここにあることを絶対忘れちゃいけないね。Cloister。こっちが修道院。びっくりした。え、本物？ Tomb of Father Roald, abbot who watched over the population of Saint Exil. ああ、石像か。この中に本当に遺骸が入ってるかもしれないけど。修道院長であり、民に捧げた。まさに聖人かな？教会。そこにある図書館はアボット・ルー王の村への献身の象徴といえる。村への象徴。うん。オッケー。墓地。っていうかもう、あいつらカルト教会の連中は本当にどこにでも落書きするね。最低だぜ。どんだけ汚せば気が済むんだ。これは子供のおもちゃ。何だっていうの。I'm not sure I really want to know. これはこんなもんか。よし。It has been condemned by the sect. あれ入れない。どうすればいいんだろう。とりあえずこっちに行くしかないか今は。うわ、椅子どかされて、なんかすごいね。どうなってる。セーブはできる場所ではない。何もない。あとはここが進めるけど、上もあるね。天使だ。天使と赤ん坊。なかなかある荒削りな石像ですね。上はオルガンと鐘楼。はいはい。じゃあまあまあ入りますか。来ました。え、なんだこれ。布、カセットテープ。うわー、カルト連中凌辱しやがる。信じられねえ。あのカセットもらっていいやつ。カルトの教祖、どうしよう。その時は来ました。すべてのケージが降りてきたのです。私は理解しました。出産のようなことまでが私たちから奪われた理由も。何言ってんだ。神聖には多大な犠牲が求められます。そしてそれはまだ十分ではありません。なんか子供ばっかり被害に遭ってない。見た感じ。彼らには我々と重荷を。字幕早いね、思ったより。時を経るにつれこの村の歴史は忘れ去られた。それを知らしめる時。なんでそんなこと。海に送った人を示すため像を置きました。マジで狂ってやがる。このルール作りが意味わかんなすぎて怖い。ここになんかギミックありそうだね。
I found a way to communicate with our protector. It has shown the vessel. クトゥルフのこと？ So many times, I will finally be able to answer. あたおかだよ。A few of us were meeting secretly in preparation for our next and last mission. 何何？こんなオブジェ全部ぶっ壊してやりたいね。Do not enter the crypt yet.カルト教徒すら何もいないってのが気になるよね。うわわわわ、どうなってんだ。うで、お、なんだこれ。村の祝祭の翌日も多くの方がミサに訪れます。本当に村の憩いの場だったわけだね、本来ならね。最悪だね。これ何なの？石像？石像じゃないよね。もう布だよね、完全な。もう何なのか見たくないんだけど。ああやだやだ。ちょこの奥は野菜畑と社事室。他には見れるものは石像の首取ってやがる。わあ、イベント始まりそうだし怖いよ。あまり進めたくないよ。これは、この舞台は村人が祭りに出かけてる間に準備された。エグジルの住民は気の毒に。お前もだよエリス。船をぶっ壊してそのパーツで作った文字か。これ読めないね、フランス語。うーわ、怖い。ダークソウルシリーズのようなマガマガしさがあるね。とりあえずちょっと真ん中に行く前にいろいろね、周りを、お、何、階段。くぅ、行ってみるか。裏をぐるっと回るだけでありますように。ドアがある。クリプト、地下制度。行けるとこ多いね。はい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 。これは It must have taken a lot of time to set up all this staging. A lot of struggling souls probably joined the devotees over time. これデボーテッドのマーク？違うよね。普通に教会のものだよね。お、なんだ。紙がある。神父様は地下制度から物音がするのを何度か聞きました。ミサを準備する夜の間に聞こえてくる。あいつら地下から。怖い怖い。カルト教団の連中、まさか地下から。音が不気味。風が教会をきしませている。これは、あれ、こんなとこあったっけ。あ、ここ知らないわ。ん？なんだここ。でっかい、でっかいクマタン。これエリスの部屋にあったやつじゃん。この村でめっちゃ人気なのかな、このクマタン。はいはいはい、調べられない。なんかもう子供用のものがいっぱい置いてあることがすっげえ不穏で怖すぎる。ド・レオウ家の墓、セントエグジール校の建造に大きく貢献した。ドレオの鍵あるけど、どこで使うんだろうね。岸壁の端に家を建てた。したがって彼らはセントエグジールに運ばれる商用貨物の中身を最初に知らされた。へえ。ドレオの家は鳩場のそばにある。行ったことあったっけ。一回でもないよね。これはドレオの家ねみたいな説明聞いた記憶がないもんね。こっち側は調べ物はない。ビニオ家の墓、墓がすっげえ怖いんだよね。お盆とかここにお参りに来るのすげえ不穏。やだよ、お参りが怖いよ毎回。子供のトラウマになっちゃう。花の家はビニオ家の資産だった。ああ、あの花いっぱいの家、一番最初に行ったあの家はビニオ家か。これは、この辺は探索完了かな。これは外に行くドアかな。おう、どこここ。
ふむふむ。だいぶ広いぞ。こっち側にまず行くか。敵出そうだね。あーやだ。あーやだやだ。東京からの警告。建造物は劣化が進行しており、壁に水が浸透する恐れがある。冬の前に倒壊を避けられるよう迅速に修理工事を行う予定。ああ、あの足場はそういうことか。なるほどね。これ登れるよーってなってるね。あ、違う、斧だ。斧が必要。セーブはできない。あとは敵だけ気をつけて。よいしょ、ここでセーブして行きましょう。このゴミ箱は弾が入ってんじゃない？缶か。ここは？あ、家方面。了解。ああ、カモメだ。絆を表に。ん？なんだって？これ何これ？車プレゼントみたいな？後ろのタイヤ取れちゃってるけど。お、爆竹。エグジルにあらゆるものにいたずらする連中がいる。確かに、これ何の落書きだ？子供の？いや、大人だね。何を書いてるか全然わかんないけど。はい。うん。あ、冬にするのと？あ、ダメだ。うん、冬にしてみますか。冬にしたら何か起こるかな。あ、斧。とりあえず冬は戻して、木を切るのとそこの壁を壊すの。斧2回まで使えるっけ確か。よしよし、進むぞ。これは行け。はい、これでブロックが崩れる。マジで？そういや、崩れろ。崩れた？え？違う、これじゃない、これじゃない。どうやら違うようです。はあはあ、いや、呼べよ嵐。これでどこへ？うわわわ、降りちゃった。何してんのエリス。ゆっくりね、怖いからね、気をつけてね。はあ、で、わあ、光。セーブしたい。怖すぎる。先生、セーブがしたいです。あ、こっから降りれるんだ。まあ行くしかねえか。戦闘始まっちゃうな。ここセーブポイントないの？やっべ、怖い。チャレンジだけしよう。やれるだけのことはやろう。なに、クジラ？クジラだね。なに、リバイアさんかな？リバイアタンかな？どれどれ？あ、ズボンが落ちてる。だらしな。誰だよ、こんなだらしないの。なんだなんだ、宅急便の車だ。何？引っ越しのことを思い出したわ。自然が美しくて海の匂いを。じゃあ引っ越してきたのにこの事件に巻き込まれたわけか。すべての音楽道具をセントエグジルに持っていきたいと言い張ってた。マジで？音楽でこの村で食っていこうとしてんの？なかなか大変そうだね。で、こっちは？ここはなんだ？なんかいっぱいあるけど。お、弾薬が2つ。セーブしたいな。何これ？私の家のドアかしら？少なくともその一部。どうなってんだ、自分家の一部がこの何もない空間にポツンと。
これ出たら崖の下に落ちちゃうじゃんね。行かなきゃいけない。やだー、セーブしたいよ。不安だ。うわ、戦闘始まりそう。ほらもう、どこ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 、うわ来た、うえうえ、くらえ、よいしょ、うわ痛てくそ、うえ、ほい、何匹相手にすればいいんだ、ほいほい、まだ来るだろう。あれ終わった。あーよかった。あー怖かった。急げ急げ。こっちは、こっち何まあ上行く前に探索だけ軽くね。え、何これ。旅行の時、人は季節による気分への影響を軽視することがよくある。Keep it in a sunny and temperate climate, and it will guide you on the right path. はいはいはい。なんか秋は寂しいとか、春は憂鬱になるとか、そういうやつでしょ。Shorten his sufferings, his heart will betray you. 馬はその靴を短くするため。へえ。面白いね。で、あ、ここは繋がってなかった。ん？なんだここ？ただそれだけのため？意味はなさそう。早く脱出したい怖いよ怖いよ。絶対敵出るじゃん、絶対敵出るじゃん。ここで選択をする必要がある。できればいい方を選ぶ。は？何を言ってんの。これシーボースだ。後ろが魚の馬、シーボースだ。怖え、マジ怖え行きたくねえ。いい方ってつまり二者たどっちの道行くかってことでしょ。うわ、なんだそれ。え、そういうことなの。わからん、わからんけど、とりあえずお時間よさげなのでこの辺にしておきますかすごい中途半端ですけど、次回はこの続きからになります。面白いと思った方は評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。次回も楽しみに。アリベデルチ。